はい、皆様こんにちは。ボンバーモーセ姫です。今日もご視聴いただきましてありがとうございます。このチャンネルでは有名人、芸能人、時事ネタのリーディングをしております。今日はリクエストリーディングです。エイミヤ家のナマズが今現在鬱じゃないかということを言われてるみたいです。ちょっとリソースは私見ていませんし、全く知らないです。実際に今、まあ、ナマズさんが、まあ、いわゆる、まあ、鬱かどうかを見ていきましょう。どうでしょうね。まあどこからね、そのリクエストをくれた方がまあ見たのかわからないんですけれども、ナマズさんが今現在鬱かどうか、はい、行きましょう。じゃあ行きますね。はい、まずは手紙が出ました。ネットワーク、コミュニケーション、SNS のカード。さあ、そして太陽が出てます。なんか嬉しいニュースが入ってきたのかなあと 思ったら山だったっていう感じなので、なんか連絡を待ってるのかな。これまあ例えばなんですけれども、まあ、ニューヨークにいるくまこさんが、例えばですよね、赤ちゃんがとか、そういうこう、ものをなんかね待っているような、でもまだその連絡はないみたいな、ちょっと落胆しているのかなとか、そんな感じがします。こういうところだけは一父親ですね。はい、行きます。ワンちゃん、クマ、これはお皿のことでしょうかね。関係性は悪くないみたいなんですよね。お皿さんといわゆるこう自分のボスというか、母親のことをボスっていうのもおかしいんですけれども、まあいい関係が保ってっているんじゃないかな。いきますね。そしてここに子供のカードね、子供やっぱり出ましたね。子供、ネズミ、はいはい、まあ女性へ、これがキー子のことを表すのか、まあ、いわゆる、まあ、子供のことということでイコール、くま子さんを表すのかっていうところなんですけれども、まず私が今回見たところ、このナマズさんは鬱には見えません。鬱ではないと思います。ただなんかこういつになったらこういうね、こう嬉しい知らせとか嬉しい連絡とかなんかそういうものが来るのかなっていう感じで、案外なんかこうずっと、ま、待っているとか、まあ、あとはまあ再会とかを、まあ、望んでいる、いつ会えるかとかそういうことをまず待ってるような感じがしたんですよね。で、今の現状、今がまあ、ワンちゃんとクマが出ているので、このナマズさんはやっぱりこうすごくね子供のことを考えてるんですよ。で、子供とこれね連絡を取っているとか出てるので、まあこれがあのシカ子さんではないと思うんですよね。シカ子さんじゃなくで、まあ、女性のカードがね出ているので、まあ、これはやっぱりクマ
子さんかなというふうに思ったりしています。連絡を取っているのは。でそれと同時に熊子さんのことがこれからもっともっと心配になってくるとか、なんかこう金銭的なこう支援とかそういうものが出てくるので、こう追加であげなきゃいけないとかそういう部分があるような気がします。そしてあと一つ思ったのが、この女性のカードがもしこれがキーコであれば、キーコとはうまくいっていない、まあこのナマズもそうなんですけれども、人のこと言えないだろうっていう感じで私は思ったんですけれども、このキーコが非常にこうなんかお金を使うと、で自分自身にもそうなんだけれども、対子供に対してもすごくこうお金を使いすぎるとか、贅沢を与えすぎるっていう風なところで、まあ心配の種にはなるような感じがします。はい、なのでまあご質問いただいた今現在、まあ、この人が鬱なのかどうかっていうところを見たら、そこはまあノーかなと、違うと。ただこれからの未来は精神的、肉体的、金銭的なところで非常にこうネガティブにマイナスになっていく、病気になりやすいとかそういうことは出ていますので、非常にこう可能性は、いわゆる健康な状態から落ちていく、いわゆる不健康な状況になりやすくなっていきそうっていうのは出てるかなっていう感じですね。ちょっとねこれがまあ誰のことか見てみましょうか。まずニューヨークにいる、まあこれがね熊子さんのことなのか、まあ、この心配事がってことを見てみますね。熊子さん、ニューヨークにいる熊子さんのことなのか。はい、じゃあまず熊子さんかどうか。手紙コウノトリ怒りが出ていて、この心配事が熊子さんかっていうと、これイエスって言っていいかな。ちょっとキーコかどうかも見てみていいですか。このねカードがキーコのことを表しているかどうか。おっと、さあこれでいいかな。これも取りましょうか。よいしょ。これがキーコのこと。おっと、また見てください、女性のカードが出ましたよ。キーと女性と、ね、キーと女性と鳥。さあちょっと待ってくださいよ、これはどちらのことを言ってるのか。これ面白いことに、ここに、まあ、手紙のカードと、ね、手紙ここ一緒ですね、コミュニケーションとかを表す手紙のカードと、こっちがキーコなんですけれども、まあ、ここも通りで、まあ、実際のこうやり取りとか、まあ、連絡とかそういうことを表していて、で、まあ、これがねどっちかっていうことを見たんだけれども、これがどっちかって言ったら、このこっちかな、やっぱり実際のお子さんのことかな。いやちょっと待ってください H 君のことかどうか見ていいですか。なんかねカードがねなんかちょっとしっくりこないんですよ。これ H 君のことを言ってる。じゃあ行きましょう。 H 君、はい、はい、見てください、 H 君でした。そっか、これ H 君か。 H 君のことで、
まあ、あのこの女性のカードは、まあ、どちらも当てはまるかなと思ったんですけれども、いわゆる、このナマズさんの、まあ、こう心配事っていうのはこれは H 君っていうふうに出ました。でこの女性は、最初ね私はこのあの熊子さんの方かなって思ったんだけれども、まあこれは母親として見てるっていう意味でキー子と、この H 君のこと、金銭的な問題の心配、非常にこう、ちょっとねこうストレスに思ってる部分があるとか、ストレスがいわゆるこう作られるとか、そういう感じで今回は私はリーディングいたしました。繰り返します。今現在は鬱じゃないんだけれども、これから子どものこと、特に子どものお金のことで心配になっていくと出ていますので、まあこれはもちろんニューヨークにいる熊子のことも関係あるんだけれども、 H 君の存在が非常に心の中では大きく占めているようです。はい、以上となります。最後まで見ていただきましてありがとうございます。